汁結構しっかり焼けてますね。感じじゃなくていただきます。柔らかい。うまい。わさび、これをソースに入れてピリ辛にしましょう。はい、夜の乾杯。玉ねぎと一緒にいただきます。うまい。いやー、生玉ねぎすっごい合いますね。いや、いつも食べてますけど、
日の余り野菜を全部使う。ネギは大好きなので、投入しますよ。入るんだよね。3分拭いてる。卵が入ります。ネギ入ります。ごま入ります。はい、出来上がり。いただきます。卵。すごいネギの風味が強烈に出てます。うまい。一口卵を割って。うまい。ごちそうさまでした。熱い。